動画をご覧くださりありがとうございます。パンダ178です。じゃん、映画温泉シャーク見てきました。B 級のサメ映画ですね。で、しかも国産というね、珍しいですよね。で、SNS で話題になって出たりとか、でそういうのもあって、でもうこれは見なくてよという感じで行って、でやっぱり B 級映画なんで、やってる映画館少ないんですよね。見に行けてよかったと思ってますね。でそれでストーリーが、架空の温泉地渥美市にこういうサメが現れて温泉に入ってるね、お客さんをこう食べちゃうみたいな、そういうストーリーで、まあもうそこでもむちゃくちゃなんですよね。なんでサメがそこまで来れんのみたいなとかあるし、で、そこも気にしてるとしょうがないんですよ、これね。で、最終的にね、なんか温泉シャークなんですけど、もう温泉シャークどころか、街中のね、至るところにサメ現れて人を襲うみたいな、なんかもう笑っちゃってるんですけどね。パニック映画と言っていいのか、まあまあ、逃げ惑う人々とかね、いろいろあるんですけど、もう B 級、もうこれあえてね、狙ってやってるんですけど、もう B 級感も丸出しでやってますよね。で、ストーリーというか、登場人物、主人公になってくるのが、その、渥美市の市長ですよね。で、市長と、あと、サメをね、研究してるね、海洋学者。これがヒロインになってきますね。で、あと、なぜか、こう、主人公、クラスになってくる、なんか筋肉ムキムキのね、男の人がいるんですけど、で、そいつね、出てくるんだけど、そいつの存在謎なんですよ。なんかで、謎のまま行きますよね。そこが潔いっていうか、笑っちゃうところでもあるし。で、あと、警察とか、町をね、で、その所長とかね、いろんな人いて、そういう人たちがもうはちゃめちゃなストーリー展開していきます。で、あとね、これすごいのがね、いわゆるこう、あえての特撮。CG じゃないですよね、これね。もう、チャチーです。むちゃくちゃチャチーです。だからこう、見てて、全体見てて、大掛かりなコントだよねっていう感じですよ、これ。んで、こう、狙いがあって、なんか、笑っちゃうシーン、プッと吹き出すシーンがむちゃくちゃあって、劇場で、まあ、見てて、結構笑い起こってました。なんかね、笑うところっていうか、僕結構ね、海洋学者の、女性、わかるかな？ちっちゃいかわかんないかもしれないですけど、この方ヒロインなんですけど、で、この方がね、街に来るときに、なんかバス乗ってるっていうか、なんかそういうシーンあるんですけど、なんかそのシーンが、なんかその彼女を、なんか、こう、可愛く撮ってるんですよね。なんかそこが逆に笑っちゃったりとか、で、それがね、話全般的にね、笑うとこ多いんですけど、エンディング、なんでこいつの大写しで、こう、エンドクレジット流れるのかとか、もうね、考え、て見てはダメな映画ですね。まあ、B 級ってもうそういうもんなんですけど、もうとにかく、まあ、B 級映画だし、で、やってる劇場も少ないですし、でね、おそらく、後々 DVD 化とか、レンタルとか配信でも見えるんでしょうけど、まあ、すぐではないと思うんで、今のうちにね、見に行っといて、むちゃくちゃ笑ってほしいなって思います。